お願いいたします。本日未明から警察消防自衛隊海上保安庁の救助部隊が昨日同様に約1万2000人の体制で福岡県、大分県、被災市町村と緊密に連携し、被災者の救命救助活動に全力を挙げて取り組んでおります。またヘリと54機については悪天候のための待機中であり、天候の状況を見ながら救助活動に当たりたいと思います。昨日は39名を救助し、これまでに救助された方は1061名となっております。これまで把握している人的被害は昨日から1名増加し、死者16名であり、他に朝倉市で心肺停止2名、また荒木会で心肺停止5名が発見され、関連を確認中であります。また安否不明としてあるとして、両県警において110番通報になった者のうち、未だ安否の確認されない方の関する情報については、現在朝倉市を中心に10件、11名程度あります。昨日の朝の会見では16件、16名程度でありましたが、9件、11名の無事が確認をし、新たに3件、6名の情報が寄せられたことから、6件、5名の減少となっております。引き続き捜査活動を行ってまいります。また昨日まで古下地区にお住まいの方については、自らの意思に残られる方を除き、救助は終えております。また親族などが連絡取れないと通報を寄せられる方についても、ほぼ解消しております。引き続き関係機関が情報共有し、確認作業に当たります。なお、福岡県が消防団からの情報に基づいて、朝倉市内で連絡が取れない方が26人と公表しております。現在関係機関が情報共有し、確認作業を行っています。本日、松本防災担当大臣を団長とする政府調査団を大分県および福岡県に派遣するとともに、石井国土交通大臣が現地を視察します。被災状況を把握するとともに、被災自治体と意見交換を行い、被災者支援、災害復旧に係るニーズの的確な把握に努めてまいります。今後、九州地方を中心に局地的に非常に激しい雨となる見込みであり、被災地の皆様におかれましては、引き続き自治体の避難情報のほか、テレビ、ラジオなどの情報も十分注意をしていただきたいと思います。私からは以上であります。はい。NHK の高橋です。有明海で5人の遺体が見つかった件について、関連については確認中とのことでしたが、災害に巻き込まれた可能性が高いというふうに見ているんでしょうか。そこはそういう観点から確認中。確認を行っているところであります。関連になります NHK の高橋です。連絡の取れない方26人とのことでしたが、今後さらに増える可能性についてはどうなっているんでしょうか。その内容ですけれども、県が発表した中で、そのうち2名は先ほど安否不明者と申し上げました、10件11名程度に含まれております。またその他の方については、氏名、住所等のみで被災状況は明らかでないものが含まれている、そういう報告を受けてますので、今関係機関が情報共有し、懸命に確認作業を行っているということであります。はい。関連であります NHK の高橋です。被災者の避難生活が長期化することも予想されますが、政府としてですね、今後どういった支援を行っていくことになるんでしょうか。すでに先遣隊をですね、両県に派遣をして、さまざまな県との調整の中で必要なものについてはですね、情報交換を行っております。被災自治体のニーズをきめ細かくにですね、把握をし、支援者支援、これは全力で取り組んでいるところであります。はい。関連になります NHK 高橋です。被災状況の全体像も徐々に把握しつつあるかと思いますが、激甚災害の指定を検討することになるんでしょうか。全体把握というのは、今日松本防災担当大臣が伺っています。で、今日までも先遣隊からいろんな報告を受けてますので、それに把握をしております。で、まさに早急にですね、その
支援活動は行う、できるものはすべて行うという中の基本方針のもとにですね、行っていきたいというふうに思います。で、激甚の支援については被災状況の把握、これは被災自治体の協力を得ながら迅速に行ってですね、速やかに結論を得られるように取り組んでいきたい、できることはすべて政府としてはやるという、そういう決意であります。はい、関連で朝日新聞の用です。避難所ではですね、暑さによる体調の変化、体調の悪化というのも今後の懸念事項だと思いますけれども、避難所の管理などについては政府としてどのように取り組んでいきたいと考えでしょうか。今日もですね、非常に、蒸し暑い状況である、そして避難される方々の健康管理は極めて重要だという、すでに報告も受けておりまして、このためですね、各地に市町村の保健師が避難所、これ巡回をしですね、健康相談、あるいはその対応、そうしたものを行っているところであります。はい。NHK の高橋です。ボランティアの受け入れ体制の準備なども進めているんでしょうか。ボランティアについては、そこそれぞれの市町村で、状況を見ながら市町村で判断をいただいているところであります。はい。西日本新聞の伊藤です。今回の豪雨でですね、JR 九大線の鉄橋が流されたりですね、交通インフラに大きな被害が出て、復旧にも時間がかかると見られています。政府としてインフラ復旧をどのように支援されますでしょうか。まず九大線の鉄道橋が流出など大きな被害が発生しですね、現時点でも3路線で運休が休止しているという報告が承知してあります。まさに鉄道は地域にとって重要なインフラであって、生活の足でもありますので、速やかなこれ対策を講じるとともにですね、国としても被害の状況、ここをしっかりと掌握した上で、できる支援を行いたい、こう思います。新聞の伊藤です。ちょっと今のにも関連するんですけれども、やはり鉄道とか道路が被害を受けてましてですね、夏休みの行楽シーズン、観光シーズンの前にですね、観光に影響が出るんじゃないかという懸念が地元で出ています。熊本地震の際にはですね、九州復興割というような施策もあったんですけれども、今後観光支援として、どのようなことを検討されるか。熊本地震の際にはそうした観光のですね、政策、高い評価をいただいています。今回現時点においてまだ行方不明者の捜索活動に全力で取り組んでますけれども、一段落した中でですね、そうした観光に対しての影響がどれぐらいあるのか、そういう中で支援することできることはしっかりと支援をしていきたい、こう思います。西日本新聞の伊藤です。長官、フェイスブックでですね、復旧復興に向けてふるさと納税を活用した支援の輪が広がることも期待されるというふうに書き込まれています。被災自治体に対するふるさと納税はですね、もう広がり始めているようなんですけれども、改めてふるさと納税、期待されることをお聞かせください。ふるさと納税、この大幅に今、手続きの緩和、あるいは金額の倍増とか、こういうですね、緩和を行った結果ですね、28年度は昨年との1.7倍となる、その前の年のですね、1.7倍となる2844億円であります。中でも4月に発生をした熊本地震、あるいは10月の鳥取地震、昨年末の糸魚川の大火、こうしたことについてですね、返礼品がなくてもこの給付が寄せられて、現地の皆さんにとって非常に生活再建や被災支援立ち直るについて大いに役に立つことができた、そういう感謝の声もたくさんあります。ちなみにですね、熊本県の市町村においては7倍の80億円だったんですね。で、糸魚川については11倍の 4.5 億円でありました。まだ安否不明者の捜索活動が続いている状況でありますけれども、生活再建や被災地のこの復興、
こうしたが進む段階においてですね、全国の皆さんからそうした納税が被災地に届けられることがあれば、大きな力になるんだろうというふうに思っています。はい、ありがとうございました。